松山市清町1丁目のレモンソルトで佐川盛弘北欧スケッチ機構が開かれています。この展覧会は佐川さんの娘さんのお店レモンソルトの開店3周年を記念して開かれました。会場には佐川さんが奥様と旅した北欧の風景が18点が並んでいます。また奥様が作ったアートフラワーと娘さんが作陶した器も同時に展示されています。去年の6月の下旬に、ノルウェーを中心にしましてね、フィンランド、デンマーク、スウェーデンと北欧の4カ国を回ってきました。6月下旬というのは日本で言ったらそうですね、北国の今ぐらいの季節でですね、山に雪が積もっていて雪解け水が随分と流れている、で町に降りたら花が咲いているという、まあ、素晴らしい季節でした。普段パステルを習いに行ってるんですけど、その時は教室ですから人物と生物ばっかりなんですけど、私自身は風景を好きでよく描きます。もうかつて北欧行かれたという方は、見ていただいて、あ、こんなとこもあったなという懐かしい気持ちでご覧になっていただきたいし、それからまだの方はまあ、これを きっかけにして行っていただいたり、またしばしの旅の気分を味わっていただければ幸いです。佐川さんの伸びやかなタッチで描かれた風景画とご家族の作品が楽しめる佐川盛弘北欧スケッチ機構は5月13日まで松山市清町1丁目のレモンソルトで開かれています。